はい、こんにちは。菊の井の村田でございます。お正月には欠かせない数の子でございますね。皆さんお正月に数の子食べるのは楽しみです。しかしながらなかなか高いから失敗はしたくない。昔は乾燥したものがあったんですけども、この頃はみんな塩してあります。その塩の抜き加減、それから漬け地のお加減を、今日は勉強したいと思います。これ塩数の子ですね。塩漬けでカチカチになってます。この頃はこれぐらいの大きさのものが日本の国産のものですね。あとこのでかいやつとかはもうロシアとか、いうものが多いですけども、どっちがええとも言えません。国産の方がちょっとパリッとしてるかなという感じで、国産の方が、だいぶ値段も、高いと思います。日本の近海にあるニシンっていうのはまあまあこれぐらいのもんですね。この出回ってる塩漬けにしてあるやつはもう綺麗なこの格好になってます。もっと松前漬けやら見てもらったら分かりますけども、小さかったり大きかったり凸凹があったりいろんな格好してますけども、色も綺麗で形が整ったもんがやっぱり上等と言いますね。味は変わりませんけど。でこれをたっぷりした水につけときます。これねよく流水でとか言わはりますけども、ある程度塩加減は残ってる方がいいです。っていうのはあんまり完璧に抜けてしまうとなんか味まで抜けてしまいます。ちょっとまだ塩気が残ってるなというぐらいがいいですね。でこれを水を変えてって言わはりますけども、完全に、抜いてしもたら美味しくなくなりますから、まあ醤油かけて食べてもええわなぐらいの塩加減が残ってる程度がいいですね。数の子には皮があります。こう後ろ向けてもらうてこうやってもらうとこの薄い皮がこのようにありますね。これが口に残りますんでですね。これを取ってもらった方がいいですね。表側にもこうやって見てもらうと見えますかね、この白いの。こういうふうに皮を取ります。なんとなくこう手で触ってもらうとヌルヌルしてますんで、皮の方がその皮を取るタイミングっていうのは塩抜きした後塩抜きした後やないと皮は取れませんね。塩水でなんか無蓋塩じゃないですけど、それ真水でもう塩加減どんだけ抜くかっていうのは気ぃつけてダメですけども、別に塩水にせんでもええと思います。この塩水の濃度によりも抜けませんから、漬け地を作りたいと思います。酒が 500cc、 醤油が50、みりんが50、これを酒を煮切ります。アルコールを飛ばすわけですね。みりんとかは一緒に入れたりはしないんですか？まあみりん一緒に入れてもいいんですけども、このお子さんなんか言いはる時でしたらみりんも一緒に入れて酒に煮切ってもらってもいいんですけども、ここである程度煮切らんといかん。でこれ酒とみりんと薄口ですから腐るものが入ってない。ここに水とかだしとか入れますと数の子足が早いですから正月3日間も持ちませんよね。じゃあこれぐらいのみりんの酒の気がちょっとぐらいある方がお酒のあてにもなりますしいいですよね。子供が多い時はちょっとこれも一緒に握ってもいいですけども、みりんってアルコールって弱いの？まああることはあるんですけどお酒よりはずっと弱いですよね。もうこうやって煮立ってきたらもうこうやったら火はほらついてるでしょ。鍋の縁がこうボー燃えてますわね。こんなことうちでやったらもうでお酒って15%ぐらいですよね。そうですね。でもこんな燃えるんですね。はい。もうこうやって取ったら終わりですけどね。で握ったらこれでみりん入れて醤油入れて、もうこれグルタミン酸しか入ってませんからね。ここには鰹節を一つかみ入れて、追いがつおですね。でこれイノシン酸が入ってうまみが相乗しましたから、これ一煮立ちさせて火を止めて置いとくと。冷めるまで置いとくと。これで出汁ができるわけですけど、これ冷めたものがこうなってますね。これを
でここにつけたらいいわけですね。切ってからつけてもいいですよ。もうある程度の大きさに切ってからつけとくのもいいですし、でこれで一晩つけたらこうなります。つけることによって味は含んでます。で色はこのように綺麗ですね。でこれで適当な大きさに切って盛り付けるわけですけども、